ダイビングギア、特にレギュレーターは命に関わる機材です。そのため、TUSA レギュレーターは通常のダイビングの使用領域をはるかに超えた性能基準値を達成しています。これは通常の使用領域を超える万が一の時、例えば何らかのアクシデントで想定以上の水深まで潜り、さらに流れに巻き込まれてしまい、バディブリージングしながら一生懸命にフィンキックしたといったような状況の際にも十分な空気を供給できなくてはならないと考えているからです。TUSAのレギュレーターはすべてヨーロッパの厳しい標準規格 EN250 をクリアしています。これは国内メーカーでは唯一 TUSA だけがクリアしている規格です。レギュレーターに関する EN 規格番号は250と定められていて、第三者検査機関による厳しい性能テストにパスすることが要求されています。製品に見られる CE のマークはこの EN 規格をクリアした証で、このマークがない製品はヨーロッパでの販売は認められません。 EN250 規格をクリアしているレギュレーターの進化は特に水深が深い場所で発揮されます。実際の規格内容とは異なりますが、分かりやすく説明すると、残圧が50バール以下、水深50メートル以上の状況下で4人のダイバーが同時に楽に呼吸ができる空気を供給できること、これが EN250 規格の要求相当レベルです。理想的な給排気抵抗値を目指すために、 TUSA ではレギュレーターの性能を徹底追求、日本に1台しかない給排気抵抗測定器を導入して、製品開発時と製品出荷前に徹底した性能検査を行っています。 PC ジャケットで通水浮力を保つ際にはレギュレーターによる微量の呼吸コントロールも必要です。 TUSA が理想とする給排気抵抗値は陸上における通常の呼吸のように吸気と排気のバランスが取れていて、それぞれの抵抗値が低いもの。給排気抵抗測定器上では画面のような扁平な楕円を描くことが理想です。つまり少しだけ吸いたいときには少しだけ、たくさん吸いたいときにはたくさん、しかも軽い抵抗値で呼吸できるレギュレーターを開発の念頭に置いています。映像は TUSA レギュレーター RS340 の残圧50バール以下、水深50メートル以上という非常に厳しい条件下における測定値です。ご覧のように給排気抵抗値が理想値に限りなく近いことが分かります。 TUSA のレギュレーターは2種類のバランスダイアフラム方式と2種類のバランスピストン方式の計4種類のファーストステージに5種類のセカンドステージを組み合わせてラインナップ、すべてのモデルが国産品ではトップクラスの性能を誇ります。TUSAレギュレーターのセカンドステージには歯科医師と共同開発した軽く噛んでもしっかりと安定するマウスピースがついています。またマウスピースを固定するクリップは繰り返し利用が可能です。給排気抵抗調整ノブのあるセカンドステージはノブを回すことによって水中でも自在に吸気抵抗を調整できます。また RS350 は六角レンチを使って調整することができます。スイベルジョイントがついているセカンドステージはセカンドステージが回転することによって顎の疲労感を軽減します。また RS350 についているエアリフレッシャーは活性炭フィルターが空気の脱臭と清浄を行い、メタルファイバーフィルターが100ミクロンまでの防塵を行うことで綺麗で安全な空気を供給します。TUSAレギュレーターはファーストステージからセカンドステージまで工作精度に優れた国産パーツを使用し、組み立ては茨城県常陸大宮市にある茨城事業所で行われています。開発と同じく製造に関しても常に高い品質の提供を念頭に、まずはビス1本に至るまで各部品が設計図面通りの精度でできているかを細かくチェックすることから始まります。
次に熟練したスタッフによって丁寧に手で組み上げられていきます。そして組み上げられたすべての製品はすぐに検査へと進み、空気漏れの気密検査と規定通りの二次圧になっているかを二次圧検査機を使用してチェックします。さらに日本で1台しかない給排気抵抗測定器にかけ、規定に合致する性能を発揮しているかを検査。すべてのチェックに合格したものだけが出荷へと進みます。世界広しといえども、出荷前の製品すべてを給排気抵抗測定器にかけて検査するのはおそらく TUSA だけでしょう。